ちょっと一緒に。トゥットゥルルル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 目の前電車が駆け抜けてゆくトゥルルル思い出が風に巻き込まれるトゥットゥルルル思いもよらぬ速さで次々と電車が駆け抜けてゆくここは開かずの踏切の向こうに恋人がいる温かいご飯の匂いがするトゥルルルトゥトゥルルル吹きこぼれてもいいけど食事の時間は伸ばしてほしいここは開かずの踏切行き先を隠していたがトゥルルル僕には知られる余裕もないトゥルルル子供踏切の向こうとこっちとでキャッチボールをしているここは開かずの踏切相変わらず僕が待っている踏切が開くのを待っているトゥルルルトゥトゥルルル国際色の色とりで次々と電車が駆け抜けてゆくここは